ります。団体専用列車、臨時列車の県美新幹線大宮行きでございます。9時53分の発車です。発車まで7分ほどお待ちください。ご来乗くださいましてありがとうございます。団体専用列車県美新幹線大宮行きです。担当いたします乗務員は JR 東日本運転士